どうも、ちゃこ先生です。今日はアドさんの名前にぴったりな漢字を考えてきたので理由も込みで雑談します。お願いします。前回はギガピーさんでしたが、今回も2つ考えてきました。ではまず1つ目です。はい、できました。愛の瞳と書いてアドと読みます。愛っていうのは気高さとか落ち着いた感じのイメージで、まあ、名付けでは高い志を持って優れた才能を発揮するっていう意味を込めることがあるそうです。この愛のイメージにぴったりハマるのは最近出たギラギラっていう曲かなって思います。あの品のある落ち着いた曲調にこう高貴で鮮やかなアドさんの声が絶妙にマッチしてますね。あの特に好きなのが B メロの歌い方とかがこの字のイメージにぴったりかなって。そう、アドさんは実は落ち着いた曲こそ至高で、まあ、うっせぇわとかボッカデラベリタとかドスの効いた張りのある声も魅力的なんですけど、金木犀とかはまあもちろんなんですけど、個人的にはハングリーニコルみたいな程よい脱力感というか、ああいうなんかタバコの吸い殻みたいな感じのする歌い方してくれるとことか、フロイトメタとかスティックキャンディみたいな気だるい感じの曲もマジでたまらないですね。この瞳っていうのを選んだ理由なんですけど、まあ、おかしな表現なんですけど、アドさんは声なのに目力を感じるっていうか、なんかこう時々こちらを見つめられてるんじゃないかと思うくらい、曲を通してアドさんの魂を感じるというか、魂が宿るイメージが個人的にはあって、まあ、さっきの目力の意味っていうところのダブルミーニングでこの字にしました。はい。まあ、一つ目がこのアドっていう字です。じゃあ二つ目いきます。二つ目はアドさんの人間的な魅力も含んだ意味を込めました。ほい、完成しました。アドと読みます。挨拶の愛なんですけど、アードっていう名前の由来がそもそも狂言用語のアドとしてから来ているそうで、漢字だったらこう挨拶に応答するっていう意味でアードっていう風に書くそうです。でこの字から取りました。そんでこの字には推し進めるとか近づくっていう意味があるそうで、まあアドさんが歌を武器にリスナーの心にぐっと近づいていくっていう積極的でパワフルな意味を込めました。でこの道は見ての通り道です。何々道っていう言葉遊びも若干入ってるんですけど、歌から感じるアドさんの強さとか信念はまさに道っていう感じがして、まっすぐで迷いがない感じを込めてみました。さっきの狂言の世界でアドっていうのは主役の対になる、まあ、脇役っていう意味も入ってるんで、脇役の道っていう意味も入ってます。アドさん自身最初は言葉の響きが気に入って名前として使ったらしいんですけど、まあアドさんの公式サイトを初めて見た時感動したんですけども、誰かの人生の脇役になれたらっていう本来の意味に立ち返って、こう脇役になって歌を歌っていきたいっていう風に言える発想がめちゃくちゃかっこいいなって思って、まあこの字にしてみました。最後に先週も言ったんですけど、うっせぇわはギガリミックスもおすすめなんで、ぜひ聞いたことない方またうっせぇわの違った魅力を発見してみてください。他にもこんな字があるんじゃないっていうのがあったらぜひコメントで教えてください。では本日はアドさんを漢字にしてみました。ありがとうございました。